谷先生の性別気になりますよね。今現在は女性と噂されていますが、完全に確定しているわけではありません。ちなみに男女どちらがいいとかいう話はしていないので、あしからず。それではまず女性説の根拠について見ていきましょう。女性説丸文字。忙しい身でありながらコミックスの話の間に手書きでメッセージを入れてくれているワニ先生。この文字が丸文字で可愛く女性っぽいということ。まずはここから女性説が浮上したようです。でもこれはあまり根拠にはならなさそう。男性でも文字が丸くて可愛い人もいるし、私は女性ですが、文字はしっかりとした男性っぽい文字と言われます。丸文字イコール女性というのは根拠としては弱めかなと。ワニ先生はそんじょそこらのクリエイターではないですし、人に好感を持たれやすい文字をあえて使用している可能性も考えられます。女性説兄弟。ワニ先生の過去作品に文殊師郎兄弟という作品があるのですが、そちらのコメントにこういったものがありました。お手紙をくれた子ありがとう。担当さんとは行き別れの兄弟のようにそっくりだよ。よろしくお願いします。どうやらこの兄弟とコメントにあった時期の担当さんが男性だったということで、ワニ先生は妹なのではないかという噂が立ったようです。これは一見根拠となりそうなのですが、手書きではないというのが少しネック。こちらのコメントはパソコンで打たれた文字が印刷されたものです。単なる変換ミス、もしくはあまり意識していなかったということも考えられます。ワニ先生のコメントを編集した方がかまど兄弟の方の兄弟が先に変換に出てきて、そのまま気にせず印刷したとも考えられます。これがワニ先生の手書きだったのであれば、ワニ先生がわざわざ兄弟と書いたのだから、ワニ先生は妹で確定となるのですが、これは惜しい。女性説その他。他にも2017年のアシスタントの方が2人とも女性だったということで、ワニ先生が女性だから女性しか募集していないとの噂も。確かにワニ先生が女性だから女性だけを募集するというのはありえそう。でもこれも確定とまではいかないですよね。しかもこのアシスタント2人が女性だということが逆に男性説を根拠づけているかもしれない。これについては次の男性説でお話しします。あとワニ先生の私物を読者にプレゼントするという企画があったらしく、そこで女性もののポーチを用意していたとかなんとか。でもこれは公表されていないので、あくまで噂とのことです。男性説。私が今回見つけたワニ先生男性説はたった一つ、たった一つで根拠に仕立てあげようと思います。まずはこのコメントを見てください。ズボンのチャックが基本開いているので訴えられないよう気をつける強化月間。これでピンときた方もいらっしゃるのではないでしょうか。このコメントは2018年7月9日発売のジャンプの巻末目次の部分にあったワニ先生のコメントです。ズボンのチャックが開いていて訴えられる、これはおそらく男性の発言。私はそう感じました。いえ、わかります。女性でもズボン履くじゃん。そう思われる方もいらっしゃるでしょう。でも女性がズボンのチャックを開けていて訴えられるようなことになるでしょうか。ごくまれに嫌悪感を抱くような人もいるとは思いますが、ほとんどの男性は訴えるようなことはしないはずです。それにもしこれが現場を想像しての発言だとするなら、先ほど女性説で述べたアシスタントの2人が女性だということがしっかり根拠となってきます。アシスタントに女性が多いから、男性のワニ先生が普段からチャックを開けていたらセクハラで訴えられるかもしれない、そういった意図のコメントとも取れますよね。そしてあともう一つだけ、根拠とはならなさそうですが、一応同じく巻末のコメントにてこういったものがありました。アシスタントさんに先生は鼻くそ食べるんでしたっけと聞かれて困惑する、無実です。こんなこと女性に向かって言いますか。私的には可愛い女性のアシスタントがいじりがいのある男性をいじっているとしか思えない。まとめ的なもの、私の感覚ではワニ先生は男性説が濃厚、数少ない女性の作者というのもかっこいいですが、ちょっとドジでいじりがいのある男性作者というのも好感が持てます。まあ何にせよ鬼滅の刃は最高。